演武の国女、小民の出陣を前田利家様、わし加藤清正、前田慶次殿、月下大臣足軽陣ヶ沢隊は八太郎、和之助、堀より、時の声を上げてまいる前田利家様のいざ出陣の声に続き、王と 拳を掲げよ。皆の者、拳を掲げよ。上げてない者は見えておるぞ。いざ出陣。
その様は400年前戦国の世と何も変わりません。故に方々は動かない。貴様にございます。ここは桶狭間か。違います。ここは三方ヶ原か。違います。では刑事、ここは長篠か。違うの。ここは関ヶ原か。違うの。ではどこじゃ。日の本の国平成の世の合戦場にございます。面白い。皆の者出陣じゃ。おそれ腹のごときその生涯、風のように流麗なること、文化武人の鏡なり、天下御免の歌舞伎者、前田啓二。おい、うりゃあ、かっこいいぞ、みんな。撮った写真は一枚棒の小卒全部撮ったいとせ。撮らないで。いくらも一の元を見るかしなりを持つ不変人の証しなの神経を歌に込め加納乱舞を血にしわの障害は乱世に込むさきらがごとしどっちか天下御免の歌舞伎者前田啓二やっほー。秀吉様に生涯を尽くし槍を振るい続ける男、忠義を尽くして城を築く加藤清正。いやー気を打ち洗い、虎打ちは出せし、この槍で、どうも、明るきを切り開く。我、加藤清正、天下無双が生まれ、わしがもらい受ける、いや。火薬を接し、分部の将。織田家先鋒にして加賀前田家当主前田利家。天下のためは偉いとなる。戦が強くなったるまで今のごとく千年となり包むのみよ。我が名は織田家が一番やり前田又左衛門と支援なり、せいや皆の者、我らの前で皆を鼓舞いたすのじゃ。おお、さあ皆の手手拍子じゃ盛り上がってまいろう。
演武長篠の戦い。1575年、武田軍は失った領地である三河の最小枠を目指す。そして三河の国長篠城をめぐり、織田徳川連合軍3万8千と武田軍1万5千とが激突する。俗に言う長篠の戦いの開戦である。長篠の戦い、前田慶次の巻。前田慶次様は家督相続による利家様との諍いから前田家を出奔、不老の身となっておりました。そんな慶次様を支えたのが実の父である滝川の一族でありました。織田軍重臣の滝川家のもと、慶次様は命に代えて滝川家のために長篠の戦いに参加するのでした。慶次、まさに来たぞ。助け、わしが助かがり。くそ、以上はずだ。鉄砲隊を物を合流する。むしろ前に出るな。まだまだか。衛星になれ。あっさー、何をそんなに苛立っておる。苛立っては乗らん。さあ、間もなく決着がつく。おじきだけよ、助けられたくなかった。そこまで言われるとは気分があるよ。私を拾ってくれた恩に報えることができたんだ。これから返す場合ではないか。さあ、おじき、わしを殴れ、殴ってくれ。何を言っとるんじゃ。弱いわしを殴れ。お前は強い。わしは強くない。弱い、弱すぎる。強くなれ。まだ戦を続く夢があるのだろう。お前の夢を言ってみよう。言ってみよう。じゃあ殴れ。みんな幸せに楽しく自由に暮らせるように共に笑って生きていきたい。それがわしの夢さ。良い夢ではないか。口にするだけでは何にもなる。何もなしてもなる己が悔しい。どこの誰でもない己が虚しいのさ。どこの誰でもないか。じゃが、だからこそ今のお前にしか見えぬものがあるとわしは思うがな。わしに見えるものだ。夢を叶えるも、恩に報えるも、信念や覚悟はなければなし得ぬ。自由に生きるお前次第じゃ。慶次郎、どこにおってもお前は我が家族。戻ってくる気になったらいつでもお前だけに戻ってこい。絶対に強くなって夢叶えてやる。おじき、待っておれ。ありゃあ、はあ、はい、今年は名古屋城へようまいった。我の名古屋おもてなし武将隊は現世によみがえりし以上、皆と寄り添うて生きていきたいと考える。それこそが剣の演武の心。共に手を取り生きてまいる。太平の世が永久に続かんことをここに祈る。皆の者、負けるでないぞ。勝利のお前はじゃ勝ち続きをあげよう。はは、名古屋とここに集まりし皆々の明るい未来に向かって勝ち続きだ。それえいえいあえいえいあえいえいあ。この国に夢はあるか。この国に情熱はあるか。この国に熱き心はあるか。故に我らは蘇る。この苦しき時を共に歩むために。
之助、信じる道を貫け。さすれば笑顔の桜が咲き誇る我が人生のようにな。我こそ天下御免の乾き者、前田健一。武士さんの富は何ちゃ。我の富は不要な血が流れる分かる兄弟。我が国主名城の石垣は天気が大変な石でよ。我加藤清正。故郷親子を思い昭和、手を振り切る我の道。我の子は我が愛人のことここにあり、我の子は前田正左衛門年上なり。せや故に毎日この名古屋城に登場いたしておる次第。土日祝日は今見せた演舞パフォーマンスを行っておる次第じゃが、皆せっかく今日は来てくれたということでな、我らと写し絵の一枚でも撮ってまいりたいではない。写真撮影の国で、はい、ようじゃということで、これよりは写真撮影の時間じゃ。いいよ。そしてこの前にじゃが、はい、後ろに送りたい言葉がわかる。開いてまいれ。ドン、ようこそ名古屋へ。改めて南なようまいった、ようまいった。そして異国の旅に対する方はひっくり返し、ボン、マテレンゴで Welcome to 名古屋、中国語で Fine Calling Ming U。 言葉が強すぎてハゼだ。ハゼました。それぐらいの声で我々しかし異国のオーナー拍手しておりました。おー、そんでは、さらばんな、今心が通じた者たちも含め、3方向に分け写真を撮ってまいる。は、ぜひカラクリ機写真機を持っておる者は構えてくれ。では正面より参るか。清さ、頼むぞ。写真撮影いざ開始。トーンターズ3つひっくり返し、バテレンゴで参ろう。ワン、ツー、スリー、フィニッシュ。よーし、決まりました。続いて武力側の皆さんがよか。さあ、では採用は、は、入れ。トーンターズ3つひっくり返し、次はみんな言葉。1、2、3、しまいじゃ。よし、続いて向かって左翼側の南の甘い。よーし、取った。レジ、あ、あった、あそこまで来ましたけど、あー、多すぎた。近すぎるじゃん。女子の顔しか映らん。もうちーと開く。あは、よし、では構えてくれ。入れ。一つ、二つ、三つ、ひっくり返し、どんどん出す。どうです、姉妹児童。ありがとうございます。ちなみにここのストレスの男の言葉では、これは確かイスパニア王国でございますが、我ら、戦国時代に貿易をしておった国の言葉をな、あ、清正は学んできたようじゃ。あ、みなみな、取ってくれたみなよ、大義であった。ありがとうじゃ。ありがとうございました。ではもう名古屋城から出てってもらって。待って早い、まだまだ早い。早い、早い、夕飯の準備しとな。後ろにはな、もう一つだけ我らからな、天敵がござるんじゃ。今
本日見せた寸劇ござったじゃろ。演舞も含め、こちらはなんと来たる3月9日とか11日と尾張名古屋に客人を呼び込むべく、我ら名古屋能楽堂、こちらを出てすぐのところで活劇をお届けいたすんじゃ。これ毎年やっておるんじゃが、なんと本年で8年目となっておる。さようじゃ。ぜひぜひな、これ見に来てほしい次第じゃが、なんと2部構成になっており、はい、昼の方は今見せた演舞、寸劇は我ら名古屋おもてなしの招待30以上ござる、はい、その中から本日一つお届けいたしたが、この、絆ではなんと3本立てで毎日お届けいたす。豪華ですな。そう、しかもな、盾あり舞あり、もしかしたら、あやり、もしかしたら、歌も歌ってしまう。歌も歌うかもしれない。時勢の声歌うかもしれない。演技はこれは、ポイショーの太陽さんさんとか、ノーマクさんをやられたのかありますね。いや、いいじゃないか、ノーマクさんに行くかなと思うんだけど。これをやるかは来てからも楽しみ。そうですな。しかしながら、夜の戦もあるんですか。夜の戦。お、何をやるんじゃった。こちらが、お、新作の約韓国1時間に及ぶ、お、活劇舞台を皆にお届けいたします。寸劇は大体普段10分ぐらいなんじゃ、はい、5分から10分、はい、ようなギュギュッと詰め込んで、なんと韓国任せてる、えらい凝縮しておるということは、歴史が苦手なものでも、そうじゃな、分かりやすいということになれるかもしれん。例えば沖縄の戦いであったり、はい、長篠の戦いなんていう涙がよく聞く、はい、耳にするものもな、この活劇の中には入っておるので、ぜひ歴史に興味あるものは、興味ないものも、含めて、ぜひ見に来てくれ。詳細は我らが電子板ホームページまたは電子機種アメーバブログにて確認いたしてくれ。さあ、ここまで聞いてまいったが、みなみな来てくれるかな。拍手。わあ、もう拍手って思いながら、これで能楽堂が埋まった。そうですか。ありがとう。そんでな、630人なので埋まります。630人になりましたな。さあ、ここからはな、我ら南南が、お届けしたいものがまだまだござるんじゃ、はい、なんとこれよりは写真撮影第2弾いいよ。待ってました。清正がな、一度も気が高ぶっているが、はい、この加藤清正含め、はい、わし前田として、そして前田刑事若葉もな、この3名の武将の中から一人好きな武将を選んで、死亡の方と何でしょう、三浦写真を撮ってまいる。一列今から列を出して準備してしまいるな。まず列の初注意を目指してまいりたい。まず小さなお子連れの家族、異国から参りし者、年を召した者、体の不自由な者、腹に子を宿しておる者、または遠方から参り、時間もなき者、こういった皆々を優先的にいたしたいときは、皆、協力いたしてくれ。さらには、